今ちょうど自分やめて。取れてんのか。どう？それわかる。おお、今のよかった。ちょうどいい。見えるかも。逆に遠ざかった。確かに遠ざかった。まあ車で過ぎる。ああ、じゃあ。火事になってしまった。すごいいろんなとこからビーム出てる。すごいな。あ、7位レボイレインボーだ、レインボー。すごい。今年はすごいな。近すぎる。見てる。見てるじゃん。本当だ。いい空気出るよね。
リモートジャパンは日本の美しい夜景や景色をシネマティックな映像で紹介するチャンネルです。最後までご覧いただいたあなた、いいねボタンを押していただけると嬉しいです。毎週日曜日、水曜日、土曜日の日本時間で夜8時に配信していますので、ぜひ登録して見に来てくださいね。ある。